風間が？ああ。無事かどうかも今は。だが風間の言ってたその100億という意味、奴は何をお前に伝えようとしていた？わからない。そうか。伊達さん、なんで俺を助けるような真似？四か？あんた丸棒に？10年前の堂島殺し、俺は上の意向を無視して突っ走って、結果一家下ろされて今はつまらねえヤクザの相手してる。お前と同じ、今じゃ組織の鼻つまみだ。女房と娘も愛想尽かして出て行っちまった。お前に関わったおかげで人生が狂ったんだ。キリュウ、俺は今三代目の世良の殺しを追ってる。手貸せ。あんたに付けてもらった借りがある。だが今の俺には、東上会の100億が消え、三代目会長が殺された。そしてさっきの騒ぎの中心はお前。事件は動き出したんだ。キリュウ・カズマの出所を待っていたようにな。今じゃガキでも持ってるんだぜ。俺は100億を探ってみる。お前はそのユミって女か。その2つの山は必ずどこかでつながってる。お互いに協力した方がいいんじゃねえか。そうだな、分かった。お前何か手がかりはあんのか？いや、とりあえず昔の馴染みに会ってみる。セレナって店だ。そうか。マスター、話は済んだ。もう店開けて構わないぜ。はい。お前が無所に入ってる間にカムロ町も様変わりしただろう。ああ、馴染みの定食屋がなくなってたな。占領通りにあった店か。あそこは潰れてデートクラブになって、それも潰れてキャッチバーになって、まあそれも潰れて、あれ次なんだっけな。
待てよ。待てよてめえ。いらっしゃいませ。ありがとう。いらっしゃいませ。ありがとう。あのさあ兄ちゃん、俺らに金貸してくんない？すみません、勘弁してください。おいおい、そんな冷たいこと言うなよ。Yeah!
久しぶりだな、レーナ。ギリュウちゃん。そうだったの、風間さんが。でも、ギリュウちゃん突然来るんだもん。驚いちゃった。悪いことをしたな。今に始まったことじゃないけどね、レーナ。おやさんは俺に言った。弓を頼むってな、うん、あいつのことを何か知らないか。あの時病院から失踪したって聞いてからは何も。でもね、キリエちゃん、5年前ここに水木って女の人が訪ねてきたの。彼女、沢村弓の妹ですって言ったわ。弓に妹が？うん。でも妹がいたことは
由美ちゃんも知らなかったはずよ。由美ちゃんだけ生まれてすぐ生き別れになったんですって。そうだったのか。で今その瑞希は。それが詳しくはわからないの。瑞希ちゃんちょくちょくここに顔出してくれてね。そのうち由美ちゃんがいたこの店で働きたいって。4年くらいいたんだけど、去年急に自分のお店を持つことになったの。お店の名前はアレス。場所は？オープンしたら知らせてくれるってことになってたんだけど、まだ連絡ないのよ。こっちから聞こうにも連絡先変わっちゃってるみたいで。そうか。彼女由美ちゃんによく似てた。会えばすぐにわかると思う。ここに入れ墨入れてたわ、花模様の。由美の妹らしくない。そうね。邪魔したな。またいつでも来てね。私にできることなら何でも協力するから。ああ。錦山君のこと聞かないんだ。それとももう誰かから？ああ。そう。自分の目で確かめるさ。人が何て言おうがな。ねえ、キリュウちゃん、ミレニアムタワーって知ってる？5年前建てられた。そのタワーの裏に小さなバーがあるの。マスターは飲食店の元締めみたいな人よ。新しい店ができたらマスターに必ず連絡が行くわ。アレスの場所もきっとね。そのバーの名前は？バッカス。
勘弁してくだされ。何があった？私が来たらみんなもう。何しにここに？お母さん探して、私いろんなとこで聞いて。お前名前は？とにかくここを出るぞ。店のこと誰かに教えた方がいいんじゃない？あれだけのことがあったんだ、とっくに誰かが通報しているだろう。そっか。それにしても公衆電話が減ったような気がするな。昔はそこら中にあったはずだが。だってみんな携帯持ってるじゃない。充電切れちゃった時くらいしか使わないよ。ああそうなのか。え、おじさんひょっとして携帯持ってないの？バカ言うな。持ってるに決まっているだろう。だよね、安心した。今日大変な一日だな。すこぶる機嫌が悪いんだ。運が悪かったんだよ、お前らは。そう？運が悪いのはおっさんの方だよ。
なんなんだよ、あのさん。そろそろ行くぞ。でも、この子お腹空かせてるみたいなの。こんなに痩せちゃってるし。お前、母親はどこにいるんだ。え？探してるんだろう。わからない。今日ずっと探してたんだけど。家は？お前、家がないのか。孤児院、黙って出てきた。お前、孤児院にいたのか。じゃあお前。お前じゃない。ん？私は遥か。お前じゃない。おじさんは？ああ、キリュウ、キリュウカズマだ。ねえ、お願い、この子に何か食べさせてあげて。このままじゃ死んじゃうかも。かわいそうかもしれないけど、今助けてやってもまたこんな目に遭うかもしれない。仕方ねえことだ。そんな、でもほっとけないよ、おじさん。いらっしゃいませ。ありがとう。いらっしゃいませ。ありがとうございます。いらっしゃいませ。ありがとうございます。
おじさん。ありがとう。あれ、どうしたの？食べなくなったな。腹が減ってたんじゃないのか。ふーん。もしかしたら喉も渇いてるのかもな。それで飯が進まないのかもしれない。どうしよう。いらっしゃいませ。ありがとう。いらっしゃいませ。ありがとう。いらっしゃいませ。
おお。水のままじゃ飲む。いらっしゃいませ。ありがとう。いらっしゃいませ。ありがとうございます。
いらっしゃいませ。ありがとう。これ、うん、よし、うん、やっぱりお腹減ってたんだこの子。さっき孤児院にいるって言ってたな。うん、本当に母親はこの町にいるのか。多分手紙にはそう書いてあったから。でもまだお母さんに一度も会ったことない。どうするんだこれから。他にこの辺に頼れる人は。私にはお母さんと由美お姉ちゃんだけだから。由美？うん、お母さんのお姉ちゃん。いつも手紙持ってきてくれた。おい、どうした？疲れた。伊達だ。そっちの調子はどうだ？セレナにあげたのか？それがちょっと困ったことになってな。バッカスに行ったんだが情報は得られなかった。全部消されちまった。というわけだ。何？あ、そう。そうか。キリュウ、とりあえずその後で警察が。そうだな。
おう。レナ、この子。伊達さんっていう刑事さんから電話で聞いたわ。熱が。みたいね。奥の部屋に行っててくれる？今薬持ってくるから。ああ、頼む。さてと、薬も飲ませたし、あとは寝ていれば大丈夫。きっと一時的なショックと疲労が原因ね。はあ、様子を見よう。そう、ショックだったろうね、そんな怖い思いして。はあ、何か食うもんでも作ってやってくれないか。うん。おじさん。あら、ここは私のお店。よろしくね、はるかちゃん。俺の友達でレーナだ。ねえ、あの子犬は？え？あの子大丈夫かな？元気になったかな？ああ、大丈夫だ。本当に？それこの子のこと？あ、よかった。もう会えないかと思った。ついてきてたのか。
この子も嬉しそう。はるか、さっき弓お姉ちゃんって言ってたな。うん。孤児院に手紙を届けに来てくれたって。うん、すごく優しいんだよ弓お姉ちゃん。毎月ひまわりに来てくれて、お母さんからの手紙とかお土産とか。え？ん？お前ひまわりにいたのか。うん。そして母親の姉はユミ。どうかしたの？お前のお母さん名前はなんて言うんだ？瑞希。え？知ってるの？お母さんのこと。ねえお母さんどこ？どこなの？いや俺も探してるところだ。ユミのことも。はるか、ユミの居場所は？うん。そうか。ねえおじさん、私も一緒にいい？さっきのところでお前の母親の店を聞こうとしてたんだ。今は手がかりが何もない。私知ってるよ、アレスでしょ。本当に？はるかちゃん。うん。だから一緒に。私だけじゃどうしてもお母さんに会えないから。ねえおじさん、いいでしょ？他にどうしよう。おじさん、すぐにアレスに行く？ああ行こう。おじさんはミレニアムタワーに行ったことあるの？いや、俺もつい最近知ったんだ。まさかあの場所にあんなでかいビルが建ってるとかな。あの場所？昔いろいろあった場所だ。この町にいろんな思い出があるんだね。まあね。おじさんはなんでお母さんを探してるの？話すと長くなるが、俺は弓を探しているんだ。それで妹の瑞希、つまりお前のお母さんなら何か知ってるんじゃないかと思ってな。そうなんだ。弓お姉ちゃんもどこ行っちゃったんだろう。お前は
どうしてお母さんを探しに来たんだ。どうしてって、自分のお母さんだよ。理由がなくちゃ探しちゃダメなの。いや、野暮なこと。ちょっとちょっと、どういうご関係。え、どういうって。で、何、あなたこの子のお父さんかなんか。いや、違う。お父さんじゃないのに、こんな時間に女の子を追いかけてるの。ダメだよ、嘘つい。二人とも悪いけど。ダメだよ、おじさん。私、ひまわりに連れ戻されちゃう。まあ、その辺も署でゆっくりね。ん？何やってんの？なんで逃げようとするんだね。はい、そこまで。ああ、おまわりさん。なんだい。これ以上お父さんのこといじめないで。は？お父さん見た目の割に気が小さいの。だからさっきから動転しちゃってて、父に代わってお詫びします。ああ、じゃあ本当にお父さんなんだね。はい。お父さん、あんた、いい？もういいですか。ああ、行こう。早いよ。君は手紙を届けに来てくれたんだろう。うん、お母さんからの手紙、毎月ひまわりに。最近ユミに変わった様子はなかったか。変わった様子？あ、そうだ。何があった？ユミお姉ちゃん、最近シャンプーを変えたかも。髪の毛すごくいい匂いがしてたんだよ。そっか。ここだよ、おじさん。そういや、さっき警官に呼び止められたとき、よくとっさにあんな嘘を思いついたな。私とおじさんが親子だってこと？知らない人から見たら別におかしくないでしょ？大した名演技だったぜ。将来は女優になれるかもしれないな。さすがにそれは無理だよ。しかし、俺もいつの間にかそんな年になっちまってたのか。子分ならまだしも小学生の子供か。想像もつかねえな。子分の方が想像つかないよ。痛いよ。もう。何してるんだ。おじさん、60回押して。あ？ああ。驚いたな、暗証番号か。お母さんがね、手紙で教えてくれたの。お店の自慢の一つだって。
お城みたいに広いね。ふ。あ、いた。おじさん。こっちだよ。はるか、お前なんで孤児院に。わかんないよ、そんなの。お前がひまわりにいたのも母親は知ってるんだろう。なら、どうしても迎えに来ることができないって。手紙で何回も訳聞いたんだけど、それしか。由美もそう言っていたのか。うん。ただ最後にお姉ちゃんが来た時、お母さんからってこれをくれたの。でもその時思った。私本当にもうお母さんと会えなくなるかもしれないって。あんた、皆さんでっか。元堂島組の。お初にお目にかかります。わし、五代目近江連合本部の林万年。噂は、近江連合ってことは錦山に頼まれたのか。俺を狙ってるんだろう。いや、電話鳴ってます。どうぞ金銭と取っとくんなれや。キリュウだ。伊達だ。キリュウ、100億の星が分かったぞ。ユミだ。お前が追ってるユミが星だ。なんだって。現場に指輪が落ちてたらしい。指輪。ああ、10年前お前から預かったあの指輪だ。とにかく東城会は彼女とその共犯の女を追ってるそうだ。共犯。そうだ。明日セレナで話したい。大丈夫か。ああ、そうか。お前らも由美と瑞希を。いや、わしらが追っとんのはそこのお嬢さんですわ。え、なんでこいつを。それは言えまへんな。わしも近江連合のもんですさかい。キリュウさん、おとなしゅうその子渡したってな。渡すと思うか。ほな、ぶっちゃけ言いますわ。我ほどの男をこんなところで殺しとうないっすわ。あんた、ずいぶん気が早えな。はあ？俺はこんなところで殺されるほどヤワじゃねえよ。さすがキルさんでんな。ほな、しゃあないな。おい、やれや、ぶち殺したれや。Yeah!
わからない。今はまだな。心臓移植？ええ。延命のための手術はもう限界です。妹さんを助けるにはもうそれしか。いくらかかるんです？いや、いくらかかってもいい。それで優子が助かるならやってくれ、日吉先生。お金の件は分かりました。ただそのためには適合するドナーが現れるのを待たなければなりません。
それに運よく見つかったとしても順番待ちがあります。移植を受けられるまで一体何年待つことになるか。何年もって、それじゃ妹には間に合わねえ。何か手はねえのか日吉先生、本当に手はねえのかよ。何とかしてくれよ。何でもするからさ。本当に何でもする覚悟ですか。ああ、妹が助かるなら、そりゃ何だって。臓器ブローカーの存在をご存知ですか。え？はあ、聞いたことはあるけど、まさか。私からそういう仕事をしている人間に連絡を取ることはできます。ただその場合、手術費用とは別にまとまったお金が必要です。いくらだ。3000万。用意できますか。おう、組長さん。松重。何の真似だ。俺に金を稼がせてくれ。3000万どうしても必要なんだ。やり方はお前に任せる。だから頼む、力を貸してくれ松重。やり方は俺に任せる。あんたそう言ったな。はあ、初めからそうやって頭下げりゃよかったんだねえ。ほんじゃ、これからは仲良くやりましょうや、組長さん。じゃあ、ユミの妹ってのがアレスの瑞希で、おそらくは100億の共犯。そして、ハルカはその娘だ。行方不明だったユミは、あの子にだけは会っていた。ああ。ごめんなさい、キリュウちゃん。ちょっとお願い。あ、丁寧にね。セレナです。あの、兄貴ですか。シンジか。やっぱり連絡取りたくて方々を回ってたんです。そうか。今どんな状況だ。実は今風間のおやっさん連れて逃げてます。何。あの後病院で手当てしたんですが、意識はまだ。でも兄貴、あの状況から見ておやっさんを撃ったのは東城会のもんです。おやっさんの居所が知れたらまた狙われるかもしれません。今どこだ。信頼できる筋に隠れが頼んでるとこです。落ち着いたらまた連絡します。連絡先はセレナで。いや、携帯を持ってる。
キリュウ。いや、効率的じゃねえな。ひょっとして。そうだ、サイの。だが、そいつがいるのは例の公園の中だ。西公園か。ああ、やつは。だが気をつけろよ、一度中。だが、だでさ。ああ、ここも安全とは言えないからな。つくぜ。目障りだ。さすがや。またな、キルちゃん。あまあまや。ちょっとそこの前。出してんじゃねえよ。邪魔だ。Ah! Ah! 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 Ah
そりゃないだろう。許してください。てめえの全てがムカつくぜ。何の行くぜ。どういうこと。
ああ。なあ、あんた張り紙あったろ、使用厳禁。ちゃんと見たか。じゃあ何されても文句ねえな。うせろ、こっちはヤクザに用はねえ。消えろって言ってんだ。公衆便所はみんなのもんだろう。てめえ。はいはい、ええ、そうです。わかりました。どうしていいそうだ。こっちだ。ご案内します、キリュウさん。もう身元が割れたのか。サイの河原だぜ、ここは。ボスは地下の一番奥でお待ちしています。どうぞ。いらっしゃい。ボスは地下の一番奥でお待ちしています。どうぞ。
ねえ、ん？はあ？桐生一馬、出所早々派手にやってるみてえだな。あんたが才の花や。何の情報が欲しい？登場界の100億、それに由美と瑞希って姉妹の情報だ。報酬はいくらかかるんだ？情報を集めるのも金がかかるんだよ。どこにでも俺の手下はいる。キャバ嬢のパンツの色から裏の取引、表沙汰になってない殺しまで、全て俺のところに話が入ってくる。そして俺はその星の数ほどの情報をつなぎ合わせて、客の欲しい正確な情報を提供するんだ。だから俺の情報は高い。わかるよな？今は無理だ。でも時間がない。だろうな。おいおい、10年前、堂島の竜っていや相当なもんだった。俺はヤクザってのが死ぬほど嫌いでな。だが情報屋ってのはとどのつまり覗き趣味でよ。あんたが天下の登場会敵に回して何しでかすか、実のところ興味津々なんだ。それじゃあ。だがただで情報やったんじゃ他に示しがつかねえ。フェアじゃねえことは嫌いなんだ。つまり仕事をしてもらおう。堂島の竜にしかできねえ仕事をな。闘技場か。そうだ。金の使い道思いつかねえ金持ち、チー見るのが好きな変態どもがお得意様よ。戦士は殺しても殺されても問題ねえ。ここは西の河原だ。三途の川もすぐ近くってな。俺にしかできねえ仕事ってのは。3人勝ち抜けば賞金が出る。そいつを手に入れられれば、そいつを情報料としてもらおうじゃねえか。いいか桐生、ルールは素手であること以外には特にない。高額な金の代償だ。強いやつとやって準備ができたら声をかけ。またな。準備できたか。せいぜい観客を盛り上げてくれ。ここで飛び入りのファイターが登場です。10年前堂島の竜と恐れられ、自分の組長をその手にかけた仁義なき極道、桐生一馬。迎え撃つはここまで2人勝ち抜き、帝国第9殺人逃亡犯ダニエル・フェルマン。さあ時間無制限、ルールなし。
さすが桐生一馬、極道の喧嘩殺法炸裂。さあ続いての挑戦者はムエタイミドル級元王者ガオイアンブラム。桐生一馬の初防衛戦、どんなファイトになるのでしょうか。今ゴングです。奇遇ですね、キルさん。即死と副上司、お好みは。その日本語、意味分かって使ってんのか。無敵の極道隊、無敗の地下王者、注目の一戦、今ゴングです。
Ugh!